こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はハーバード・ケネディスクールの参加者と交流されました。ベンバツリン主席大臣は北米の公式訪問に出発しました。ケンボスナムデンベル議長はラマロフサン市の弔問に参列しました。タランドマ大臣はチベット医学歴法研究所の創立記念式典に出席しました。第27回チベット書店フェスティバルがダラムサラで開幕し、クンデリン・タサフィンポーチェが就任式を飾りました。中央チベット政権厚生省は世界保健デーにオープン参加型のマラソンを開催しました。欧州議会はチベットのための欧州キャンペーンを開始しました。アジャリンボチェはチベットにおける宗教的残虐行為について日本の国会議員に説明されました。今週月曜日、ダライラマ法王はハーバード・ケネディスクールの参加者とともに2日間にわたる超越に関するリーダーシップと幸福研究所サミットに参加されました。会議はダラムサラにあるダライラマ法王のご自宅で行われました。ダライラマ法王は母性愛の育む力と普遍的な思いやりへの呼びかけを振り返られ、より調和の取れた世界を育む上で真のつながりと共感が重要であることを強調されました。著者のアーサー・ブルックス教授は愛の優位性から分裂の幻想まで3つの変革の教訓を強調し、優しさと理解への愛着を示しました。中央チベット政権のペンバツニ主席大臣は4月8日から21日までカナダとアメリカを公式訪問しました。主席大臣は4月6日にトロントに到着し、チベットカナディアン文化センターの講堂でチベット人コミュニティのメンバーに演説を行いました。主席大臣は演説の中でチベットと中国の対立に関する長期にわたる闘争についてコメントし、中国の習近平国家主席の妥協のない政策を考えると、この対立の即時解決は現時点では達成不可能と思われると述べ、それゆえチベット人に対し内部の些細な争いに陥ることなく、チベットと中国の対立を解決するために献身的であり続け、努力とエネルギーを結集するよう促しました。主席大臣の今回の訪問の目的は、現在米国下院を通過しつつあるチベット解決法の成立を成功させるための支持集めであるということです。主席大臣は日曜日にはチベット終末学校の生徒や教師と交流し、チベット工芸の地政学的戦略的意義について広く知らせるため、チベットの若者たちと別の会合を開きました。同様にダライラマ法王14世の輪廻転生を含むチベット仏教に関する問題を議論するためにチベット仏教センターの代表者と話し合いました。主席大臣は今回の公式行事の一環としてトロント、モントリオール、バーモント、ボストン、ワシントン DC で議員、当局者、その他の著名なメンバーやチベット人コミュニティのメンバーと会談するほか、研究センターのシンポジウムにも参加する予定です。今週火曜日、ケンボスナムデンベル議長はニューデリーのジャンパスにある IGNCA ビル内サムベット講堂で開催された国際仏教徒連盟主催の IBC 創設事務総長ラマロフサン氏の追悼集会に出席しました。集会ではダライラマ法からの弔辞が代読され、IBC メンバーやラマロフサン氏に近い人々からのスピーチが行われました。ケンボスナムデンベル議長、公安省のギャリルマ大臣をはじめ、ラダックからの要人や100人以上の一般市民がこの集会に出席しました。今週土曜日、中央チベット政権文部省のタラムロマ大臣は、ダライラマ13世がタサで設立して以来108回目、ダライラマ14世が1961年に亡命先で再び設立して以来63回目となるチベット医学歴法研究所の創立記念式典に出席しました。この式典はチベット医学歴法研究所の医師の21期生と先生術師の11期生の卒業式と重なりました。
基調講演の中でタラムトマ大臣はチベット医学歴訪研究所が亡命先でチベット医学の伝統を守り、過去63年間にわたりチベット人コミュニティのメンバーやチベット人以外の患者にも医療サービスを提供してきたという重要な役割を強調しました。また来賓として出席したラシュミ・アグニ・ホトリ博士もスピーチを行い、アユシとメンツィカンと呼ばれるチベット医学歴訪研究所は、その違いはあるものの、共通の目標と目的を共有していると述べました。式典では卒業する学生、博士号や修士号の取得者、学業優秀賞受賞者、40年、30年、20年の勤続を終えたスタッフへの表彰状の授与も行われました。今週水曜日、ヨーグルトの祭りとして知られる第27回チベット書店フェスティバルがダラムサラのチベット舞台芸術研究所ティバで始まりました。キャブジェ・クンディリン・タザル・リンポーチェがフェスティバルの主賓として開会式に出席し、文部省のタラムドマ・チャンラ大臣、チベット亡命議会のロマツリンテカン副議長やその他の要人と共に開会式を飾りました。参加劇団による各オペラストーリーの予告が一日中展示された後、主賓のクンデリン・タツァリンポーチが基調講演を行い、チベットの豊かなオペラの伝統を守るために献身的に活動する劇団員に拍手を送るとともに、チベットの人々に力を与えたダレイラマ法の指導力を称えました。小チベット政権の宗教文化省は各団体の生活維持のために10万ルピーの小切手を支給しました。13日間の書店フェスティバルの間、各集落のチベット人一座が様々なチベットオペラのパフォーマンスを披露し、フェスティバルは2024年4月22日まで続きます。4月9日、中央チベット政権厚生省は世界保健デーを記念して男性8.4キロ、女性6.6キロのオープン参加型のマラソンレースを開催しました。ダラムサラのチベット人居住事務所との緊密な連携により、厚生省は健康に対する意識を高め、健康的なライフスタイルを促進するために、このオープン参加のマラソンを開催しました。このマラソン大会には定年退職者から学生、サラリーマンから自営業者、医師から主婦まで、あらゆる階層の参加者が集まり、男性72人、女性19人の合計91人が参加しました。また、世界保健デーはインド各地の地域にあるチベット人病院や診療所の主導のもと、様々なプログラムや活動で祝われました。6月6日から9日にかけて行われる欧州選挙に先立ち、欧州議会において欧州議会議員との会合が開かれ、チベットのための欧州キャンペーンが開始されました。キャンペーンのウェブサイト eufortibet.org は、加盟国を拠点にチベット人の権利と自由を擁護するすべての団体が2024年の欧州選挙の候補者からチベット支持の制約を得たり、チベットに関する政党の立場を質問したりするための土台となります。このキャンペーンはチベット事務所ブリュッセルとチベットのための国際キャンペーンが共同で主催し、ロンドンとジュネーブのチベット事務所が講演しました。イベントには欧州議会議員のミクラス・ペクサー氏、サリマン・エンボー氏、アウスラ・マルディ・ケネイ氏、チベット事務所ブリュッセルのリンジンゲン官代表、チベット国際キャンペーン事務局長のワンポテトンらが登壇しました。今週水曜日、アジャリンポチェは国会議事堂でチベットで
生活体験等チベットで起きている宗教的残虐行為について日本の国会議員に説明しました。中国人権監視議員団の古谷啓二会長はリンポチェを歓迎しながら、チベットにおける信教の自由の重大な侵害と中国の抑圧的な支配下における構想としての経験について国会議員に理解を促すためにリンポチェを招きました。リンポチェは講演の中でチベットの共産主義指導部に支配され、利用されるためだけに高い宗教的地位を与えられたことを明らかにしました。リンポチェは2世のパンチェンラマンの家庭教師を頼まれ、自身の宗教的信仰に反することを強要されたとき、チベットから脱出を決意されました。中国による人権侵害を究明し行動する議員連盟の古谷啓二会長と日本チベット議員連盟の下村博文会長はアジャリンポチェの証言に感謝し、チベットにおける中国の宗教的残虐行為について議員たちが直接情報を得るのに大いに役立ったと述べました。そして日本がチベットと南モンゴルにおける中国の弾圧に対処するために最善を尽くすことをリンポチェに確約しました。アジャリンポチェはモンゴル人で1952年に2歳で第10世パンチェンランマから第8世アジャリンポチェとして認められました。ダライラマ法日本代表部事務所のアリア代表と静岡大学の大野明教授がリンポチェの講演を進行し、ジェフ氏はリンポチェの通訳を手伝いました。リンポチェの著書サバイビング・ザ・ドラゴンの日本語版アジャリンポチェ回想録が講演の会場で議員たちに配布されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。